その幼馴染二人のセッションを聞いてみたか。羨ましい坂田。転校先で出会ったのは待っとけ。誰もが恐れる不良と日々がずっと続くと思ってた。ジャズ。二度と戻らない特別なあの子。俺の欲しいもの何でも持ってて。あいつは姿を消した。その日々はずっと青春を経験した全ての人へ送る感動の物語。やっと見つけたんだ本当に大切なもの。